行ってきます。晩ご飯までには帰ってきなさいよ。僕は鈴木一平。今日から僕ん家に親戚の女の子が住むことになった。もうやこんな家。あんたみたいにデリカシーな人大っ嫌い。デリカシーってなんだか知ってる？アメリカのお菓子かな。高いのかな。タケオデネが。あんたね、これが。三丁目のみんなが心配してるのは茶川さんと純ちゃんのこと。金じゃないんだよ。世の中にはもっと大事なものがあるんだよ。芥川氏を狙う。今度こそ取る。この上に道路ができるんだぜ。高速道路って言うんだって。どんどん変わっていくのね。クリーム塗ってあげましょうね。どんなに時代が移り変わろうと、変わらない大切なものがきっとあるから。あなたの作品、芥川賞の最終選考に残ったんですよ。分かってるよ、私みたいのがいたらダメだってこと。こいつの才能はな、読んでもいないあんたに決められるほど軽いもんじゃねえんだ。約束したじゃないですか、いつか3人で一緒に暮らすって約束したじゃないですか。もう一度あなたの心の三丁目に遊びに来ませんか。オールウェイズ続三丁目の夕日。